いかにもって雰囲気だよな。この中に鶴とか隠れているのか。気をつけて。精霊力がざわついてる感じがする。なんか変だよ、ここ。いつも思うけど、よくわかるよな。やっぱり精霊術使えるおかげなのか。私にはそこまでわからない。ダナの血が関係しているのかもしれないな。キューハリム、失敬。悪気はなかった。気づかれているかもしれない。みんな油断はするなよ。雰囲気が変わった。油断するな。うん、鶴戸を隠すなら森の中か。わからないこと言ってないで探すのよ。今のは高ぶったな。フルルがお腹空いたって。さっき腹を鳴らしてたのはお前だろ。
活路を見出そう。あの突進致命傷になりかねない。それが防御だ。ようやく出番だね。他にもいろいろできるぞ。どうだ。おう、上出来だ。向かって終わりだ。こっちの番だ。無理はしない。魔人戦闘が火の精霊になります。よし、全員で押さえ継承攻撃の火の戦闘が交流連合だ。万全を切って魔人戦闘が行けるぞ。これで終わりだ。行けるぞ。これで終わりだ。私の精霊術もある程度のものにはなったか。それである程度ってあんたはどこ目指してるの？うん、ゆくゆくは紺の先から花を咲かせたり、手を触れずに紺を操ったり。それは奇術と言います。このそティオハリムの戦い方ってなんていうか、その丁寧あじゃなくて、ひょっとして優雅と言いたいの？ああ、それそれ。良くも悪くもいかにもレナの上流って感じだよな。おまけに棒術に加え治癒術込みで精霊術も操る。さすがスルドの一角だっただけのことはあるな。お褒めに預かり恐縮だが、あれは単に無駄な力を使わない動きを追求した結果でね。敵の攻撃をギリギリまで避けないのも無駄を避けるためなの？自分を追い込み精神を研ぎ澄ますためでもある。そうすることで己の中から力を引き出すのだ。まあそういや、避けた後は棒が伸びたり威力が増したりしてるみたいだけど、それか。だが万が一ってこともあるだろう。たまにヒヤッとする時があるぞ。それならそれでよい。え？いや、なんでもない。行くとしよう。逃げたスルドの隠れ場所にしては思いのほか広いわね。最初からそのために作られた場所なんだろうか。元は城とか砦の一部だったんだと思う。ダナのね。なんでそんなことわかるんだ？だって倉庫には見えないし、立てこもるための作りもあったし、そもそも古いし。ああ、建物のこととか俺にはさっぱりだけどそんなことわかるなんてさ、前から思ってたけど、お前って物知りだよな。別に本で読んだことがあるってだけ。城という割に地上にはほとんど何もなかったぞ。地下の城なんてあるのか？本当はちゃんと上もあったんだと思うよ、300年前までは。それが侵攻の際に失われ、地下部分だけが残った。そしてここのスルドが自分のために使った。そういうことか。自分の城でなく、わざわざこんなところで何をしていたのかしら。隠れてするような研究だ。どうせろくでもないことに決まってるぜ。うん、だからこそ
早くスルドを見つけないとだよ。少しばかり変わった輩がいるな。面倒そうな相手だ。少し任せてくれ。あがくがいい。そういう言い方、まだしたら俺の出番だな。こうも飛び回られるとはな。分かってる。相手も術を使うか。どうこうなんて俺には関係ねえ。敵に回ったくないな。決めて。この弾丸で。はい、どかせ。はしゃぎに来たかな。まだまだ行くわよ。決めて。リュウハイル。ソハ。ゼロウジ。やらせじゃ。万分にトラコラでやるぞ。決めて。これで終わりだ。私確実についてる。なんか機嫌いいな。掘った作りなのだな。うん、やっぱり地上がやられた時に備えてたんだと思うよ。故にこそ残り、スルドの隠れ家に選ばれたか。さもありな。手すりが壊れてる箇所から下に降りられそうか。本気かよ。どうやらここで何か研究をしていたと見える。研究？こんなところで何を研究するっていうんだ。さてね、門外観の想像が及ぶとも思えんが、ここが精霊力の豊富な場所だというなら、できることはいろいろあるでしょうね。スルドの城や修霊機が置かれるのもそういった場所だ。ダナの遺跡もそうだというのは興味深い。攻め込んできたくせに他人事みたいに。よせよ、ここで喧嘩したってしょうがないだろ。ローだっていろいろあったんでしょ。なんでそんな平然としてられるわけ。いや俺は別に平然となんて。
あの光っている、こいつは骨が折れそうだ、協力して戦うぞ。やっと応援を連携さ、大地の元に刻まって素早い敵を任せたまえ。決めて、ユーハリム、フォーハ、ジューオージ、いい連携だったな。演武局といったところか。突進は私が止める、お願いしたら。我が術で貴様の収束を封じよう。いや、縛るといった方が。走行なんていいから関係ねえ。敵に回したくないな。行けるぞ、リム、ジェネシック、があると思うわ。調和するとは、志は一つだからな。
拳を温めとくぜ。いけるぞ。見事な勝利だった。これで戦力増強だな。悪くあるまい。これは？やるしかない。俺たちの武器は
ケント、ケント今度。ああ、惜しい。ズーグルばかりで、鋭どころか手下も見当たらない。どういうことだ？どこかに隠し部屋でもあるんじゃないかしら。いや、さっきから気になってたんだが、そもそもしばらく人がいた様子がない。逃げたというより、初めから放棄されていたみたいだ。それって、危ない。考えるのは後だ。こいつを倒すぞ。風には見えなかったが、戻って問い詰めるためにも、またこいつを何とかしようぜ。危ない。様子を見せる。ここまでだ。変だな。冷やして冷やして。レンガさん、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 レンガさん。よし、今のうちに仕留める。俺の真骨頂、泣き払う。レンガだ。お前に行け。そうか。なんて速さだ。その足、私が絡めとる。ロンドセーフ。これが逃げる。まずは出てるわけだ。ハートレスパーティー。休ませてくれねえな。何が自慢でんだ。フリーズランド。あがくがいい。
やはりここにするのはいない。早くニズに戻らないと。落ち着け、シオン。らしくないぞ。一体どうしたんだ。あなたの知ったことじゃないわ。ここまで一緒に乗り越えてきた仲間だろ。私たちは利害の一致で協力しているだけ。忘れたの？本気で言ってるのか。ジルファの死を乗り越えられるよう叱ってくれた。自分の命を顧みず俺を助けてくれた。あれが全部計算づくだったなんて思えない。それでも利害の一致でしかなかったっていうのか。わかった。え？答えるつもりがないなら俺も好きにさせてもらう。余計なお世話と言われたっていい。事情も言いたくないなら構わない。
俺は俺で勝手にシオンを助ける。それなら文句ないはずだ。ずるい。どうして放っておいてくれないの。私のことなんて知らないくせに。知ってるさ、シオンに人の痛みがわかるってことくらい。そういうシオンだから俺は力になりたいんだ。茨に縛られた私は人とは触れ合えない。死ぬまで一人、そう思ってた。今もか。私の本当の目的は茨を消すこと。茨をって消せるのか。本当に確実じゃないわ。可能性があるってだけ。ただそのためにはレナス・アルマが必要なの。レナス・アルマ、スルドブリガの勝者、つまり新たな王にその証として与えられる究極のコア、それがレナス・アルマだ。作るには5つ全てのマスターコアがいる。そうか、だからスルドに挑むしか。でもシオン一人じゃないんだ。少しでも茨が解ける可能性があるなら俺は最後まで付き合う。俺たちもだろ。この際我々に甘えることを覚えるといいぞ。にわかに仲間らしくなってきたな。ありがとう。ダナの解放、レナス・アルマ、やることは山積みだ。ここのスルドとマスターコアを探し出すためにもまずはニーズに戻ろう。しかしまさかあのシオンからありがとうが出るとはね。腕をつかまれたいみたいね。なんか冗談だって。おっかねえな。シオンはおっかなくなんかない。アルフェン、え、あ、高井さん、